はい、どうも、ヤクト TP 伊藤天馬です。というわけで、ただいまから、ただいまね、夜行バスの乗り場に向かっておりますよ。ただいま、7月の15日でございます。これから夜行バス24時、夜行バスに乗って、東京に向かおうと思います。作戦の内側をお並びください。バスごとに移動となります。これです。伊藤天馬です。はい、ありがとうございます。お願いします。はい、どちらもお願いします。新宿までお願いします。おはようございます。昨日の夜、名古屋を立ち、ただいま6時半ですかね。新宿駅に到着しました。これから、ビジュアル撮影で上がるんですけどもですね、まあ、一旦ですね、私で汗だくなんでね、シャワーに入り、新たに着替え、まあ、撮影の間まででね、しっかり準備してお顔とかね、バッグとかして、整えて、本当は名古屋で聞いてたかった髪の毛をですね、ちょっとあの毛量やばやばなので、撮影前にちゃんと整えて向かおうと思います。まずはシャワーを浴びます。暖かいですね、東京。なんか意外と名古屋よりも暖かい、暑いとかなんとか、今日も37度以上上がるみたいなので、熱中症に気をつけて。全然あとサービスエリア起きれんかった。爆睡でした。スーパー朝ごはんもマルドだったんでね、ほんと着いたばっかなんで、朝ごはんも買って満喫に行き、シャワーを浴び、身なりをもっと整えて行こうと思います。まずは朝マックです。朝マックか、あ、朝マックやめよう。朝マックはやめよう。朝マックじゃないや、違うわ。朝ごはんはまた別で、ね、買おう。はい、マック食おうと思って今回し始めたけど、マックは違うわ。よいしょ。というわけで、はい、というわけで髪の毛もさっぱりし、シャワーも入り、さっぱりしてきました。こんな感じになりました。まあセットはねしてもらってないんで、この後ビジュアル撮影行って、そして、まあ、ビジュアル撮影の撮影風景どんな感じに来るかわかんないですけど、もしかしたら全くないかもしれませんが、楽しんでくれると思います。緊張するけど。撮影場所付近に来ました。ビジュアル撮影が始まります。緊張してきました。失礼のないよう必死に自分のできることをやりきろうと思います。いや、髪切ってる時眠かったけど、気がつけばもう目覚めました。ちょっと暑いです。じゃあこれから行ってきます。暑い。原宿に来ております。暑い。で、無事ですね、パンフレットのビジュアル撮影が終わり、ただいまですね、この後の予定であるメンバーの熊崎美優は2人のですね、映画祭のイベントがこの原宿で行われているというわけで、原宿に来てちょっとお昼ご飯を食べ、原宿、僕も行きたい、原宿は別に行きたいところもあるんで、そこも行ってもろもろ過ごそうと思います、この原宿で。いや、楽しかったな、ビジュアル撮影。もうとにもかくにも、もうスタッフの方々が、もうメイクさん、衣装さん、カメラマンさん、ディレクターさん、そして照明のスタッフさんとかが、もう全員、もう制作の方々も皆さん本当に優しい方々で、すごいフランクに接してくださって、いやー本当にもう最初にね、もう僕、今回のビジュアル撮影一番手だったんですけども、まずこう入ったら、まず今回アンサンブルキャストの衣装とかもろもろ天馬くんでいろいろ試させてもらうかなと。まず着いた瞬間、こう服を脱ぎ、汗取りのアンダースーツに着替え、まず衣装を着せられるというね、メイクの前にね、仮テストでつって、カメラチェックもしたいからつって本当ですか、分かりましたつって、もういそいそと衣装に着替えテストし、でもその時ちょっともう
バリ緊張、その時はもうバリ緊張してました。もうずっと、あやべえ始まるんだ、いきなり衣装着るんだ、あ衣装に汗ついたらどうしようみたいなとか考えながら、本当はこうしたいんだねみたいなこともありながら、うん、でそのやっぱ衣装の感じとか、うん、これはこうしよう直そうみたいな、その場で直してって、よしじゃあメイクさんメイク入って衣装を脱いで、もう本当にね、まず最初のメイクさんの方々が本当にフランクでいっぱい喋りかけて、名古屋から来たんですみたいな話をしてね、そっからもう本当に楽しいお話をしてさせてもらいながら、メイク一番びっくりしたのはヘアメイクさんのトップの方は男性の方で、もうそのトップの方がやってくださったんですけど、まあ早いし、しかもちょっともう粋な、ね、粋な言葉がね、新幹線メイク出来上がりみたいな、これで新幹線メイクだ、うわーって、お新幹線じゃん、天馬劇団新幹線じゃん、興奮して、でなんか唇にね、あの肌色塗ってもらって、その後に黒をね、シャドウを取り出して、何するのかなと思ったら、口のね、割れ目をね塗っていただいて、やっぱ井上歌舞伎だから歌舞伎チックに壊させてもらったやつって、うん、そんな感じがあったりとかね、メイクで、まあほとんど目つぶってたの、なんか本当にたまに目開けて、ね、目元とかねやったりしてたけど、基本的には目つぶってって言われてたから、もう完成した時のかっこよさたるや、いやーもう興奮しちゃったもん、最初衣装着ててって姿見の前でこう着替えさせてくださって、いやもうね、そこからずっともう口角上がりっぱなし、あれかっけえ、俺かっけえですっつって、こんなにかっこよくさせてもらえるなんて、いやー嬉しいと言いながらね、着替えさせてもらって撮影が始まり、今回は戦ってるワンシーンを振り抜きたいから、とりあえず動いちゃってみたいな、好きに動いちゃってみたいなって言われたから、まあ刀渡されて、お相当ですね、もうそれを渡されて、パシャパシャパシャって撮った後にね、すごい乗せられちゃったから、もうほんとカメラマンさんもね、撮りながら、あ、いいですね、あ、かっこいいですよ、あ、それかっこいいですね、あ、決まってますみたいなことを言ってくれるから、もう僕ももうどんどん盛り上がっちゃって、うん、乗っちゃって、で大体なんかいろんな姿勢撮ったから、チェックしてる時にジャンプ切りとか、ジャンプしながら撮るみたいなことってありですかね、ちょっとつい言っちゃって、おい、いいね、それやってみよう、バンバンバンってこう積み上がってね、フェイバーの相乗効果みたいな感じで、そしたらもうそんなに動くと思ってないから衣装さんも頭につけてる衣装がずれちゃったりして、あー直そう、止めよう、これもうピン止めようって、穴開けるわ、うん、もうでも本当に皆さん、もう作業が本当にパッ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 ってやってた、いやでも楽しかった、でもメイクもせっかくかっこよくしまったから、もうちょっとこっちなんかちょっと落ちかけてるけど汗で、せっかくかっこよくしてもらったから、このままで帰りますって口元だけ取って、はい、こんな感じの撮影でした。ちょっと迷ってます天馬、ちょっとさすがに携帯開かないと分かんなくなっちゃったので、この辺で動画は、この後はね、多分きっとみゆゆわと会ってるんじゃないかな、あとマミーとね、うん、じゃあまたもちょうど会いましょう、バイバイ、東京生活2日目でございます。今ただいまですね、7月の17日ですかね、皆さん見てください、お部屋です。皆様にもご報告した通り、昨日の朝に、東京に着いて、そして昨日の夜この部屋に入らせてもらって、今日が2日目でございます。そんなわけですんごいですね、おしゃれな部屋に住んでますよ。まあね、まあ、昔からねおしゃれな男子男だったんだね、うん、素敵なお部屋に住んでます、本当にね。けどで僕のね荷物分があってと、ルームツアーはまた友達とやろうかなと思うんですけども、寝泊まりできる場所で、暮らしています。さあそんな感じで、2日目過ごしています。あ、それこそ昨日の夜はあの友達がご飯連れてってくれて、で今日の夜は友達がご飯を作ってくれるみたいなんで、それもね楽しみにしてようと思います。明日、今日カレー作ってくれるって言ってから、明日なんかまた別のものをね作ってみようかなと思いますよ。まだ2日目なんでね、ちょっとよく分かんないところも多いんですけども、まあまあまあなんとかやっていけてるかなと思います。ただいま、2日目、7月17日の夜10時半です。
ね、さっきまでね、近くのデニーズでちょっと集中したいなと思ってファミレスに行ってちょっと編集作業をしてました。その代わりでございます。帰ったらね、青山くんがお手製のカレーを作ってくれてるってことなんで楽しみにしてます。山城の中でった。明日もね、何も予定がないんですよ。そう、あ、夜だけミーティングが入って、夜は宮一団のね、東京公演のか、12月以降の公演のミーティングが入ってるんで、やっていこうと思います。よし、もうすぐ着くんでカレーを楽しみにしようと思います。今日は伊藤テモです。なんか今日は波乱万丈なことが起こっております。ですね、ただいま深夜2時過ぎでございます。名古屋でね、出演したカラフルという舞台の、共演者の方からちょっとご飯に誘われまして、ただいま来ております。夜中の2時です。まあせっかくなんでね、お金は出してくれることなんで、その言葉に甘えて行ってみようと思います。おはようございます。伊藤天馬です。朝の6時半です。結局こんな時間まで。でもね、本当に知り合いじゃないからとも出会えたんですね。いろんな人と合格してきて素敵なつながりができたんじゃないでしょうか。もしなんなら、そう、今日食べに行ったお店にでちょっとアルバイト始めたかもしれません。今日の夜はね、宮市でもミーティングがございますから、と思います。おはようございます。伊藤天馬です。本日東京セット3日目、7月18日火曜日です。今日はね、お昼ご飯にパスタを作ってます。今日は書いてあボロネーゼとバジルソースをあえて食べてみようと思います。今日の予定としては夜ね、10時には宮一団のあれもありますから、宮一団のミーティングもございます。楽しんで行こうと思います。お腹すいた。こんばんは、伊藤天馬です。というわけで、今ですね、ジェニーズで、編集作業と宮一団のミーティングが終わり、これから帰るところです。1時間ぐらいね喋ってましたけども、ミーティングもいいですね。ここからもっと宮地さんもいろいろとやっていくと思うので、ぜひね、宮地さんの方もぜひよろしくお願いします。ぜひチェックしていてもらえると嬉しいです。頑張るぞ天馬も。明日もうついに顔合わせですので、ですね、台本読んで明日に備えようと思います。で、明日はちょっと朝早くから青山くんと一緒の時間ぐらいに出て台本読んだりとかもしながら、顔合わせ遅刻しないように努めようと思います。ここから頑張ります。おはようございます。本日は7月19日水曜日でございます。今日はなんと劇団新幹線天号星顔合わせ兼本読みの日でございます。3時間後には古田新太さんと早乙女太一さんたちとかと、阿波根さんや高田翔子さんとかの新幹線メンバーとも顔を合わせるわけでございます。いや、やべえ、そんなわけでもうすでにちょっとね、家を出て早めにこう稽古場の近くに行き、台本を読み、顔合わせに挑みたいと思います。12時半頃にはね、稽古場に入って、おはようございますと、はい、じゃあ一斉元気よく行こうと思います。しかもね、そのなんだろう、あれだ、メイキングのカメラも出るみたいな、入るみたいなんで、しっかりセットして挑んでいこうと思いますよ。いや、楽しみです。ただいま駅に向かって歩いてます。家に
行くために使った駅とは違う駅で向かうのが一本で行けるし安く済むということなんで、そこに向かってます。暑いっすね。ちょっとなんかジメッともしてますし、今日の最高気温は37度、熱中症だけ気をつけて行こうと思います。ではまた。どうも、伊藤天馬です。さあ、ということで今日は、7月の何日ですか7月の22です。土曜日、今日のバイトの2日目出勤で、おはようございます。伊藤天馬です。まずあの稽古の2日目でした。今日はねちょっと楽しく過ごせました。明日からも稽古続くんで、またちょっとね前のめりにもっとあの思っていた以上に前のめりに参加もっとやれば楽しめるんだなってことを理解しました。ちょっと僕はやっぱ初日ビビってましたね。だから悔しい思いしたと思いました。頑張ります。それでとりあえずバイト2日目行きたいと思います。本日は7月の24日月曜日、鉄道線に来て、はい、1週間最初の1週間乗り越えたということで、動画を撮っております。